多分明日本社電話したらそうやったみたいな。よっしゃ朝かのすごい。これすごいね。この俺実は角杯ちょっとください。はい、どうぞ。生まれて初めてこれテレビでよく見るんやけど、ウイスキーでお好きでしょ。はいはい。お好きでしょ。一回切るわ。これちょっとこれこれセクハラやでそれ。やめてやめて。こんな感じで。ちょっと自分でやったらちょっと変だ。ああ、美味しい美味しい。ウイスキーやな。おしっかりウイスキーやわ。ああ。もうええってよ。こんな。名前で。エロいやろこれ。何までやのに大笑いや。大丈夫です。これ違う会社でもこれ大丈夫です。いい感じですか。ダメです。やっぱりダメですよ。結局うちの会社がダメですよ。結局はもうこういう集まりや。こういうやがらの集まりや。大好き。電車への思い。電車でゴーへ。電車でゴー。出発進行。あるでしょヘルスで。電車でゴーゴーヘルス。電車でゴーゴーっていうヘルスってあるんですか？え、知らない。知らない。真面目ですが真面目です。こんなところどんなサービスがあるんですか？いや、わからないですよ。そんな店が。だけどほんまに明日のお嬢この調子やったら芦屋のお嬢嫁には行かれへんわ。ガビーっていつまでも持ってるこれ。これは吐きは仁義相性君超えてるよ。アカデミー賞や。スワッコ声ですか？スワッコ声。スワッコなんかも全然お嬢ちゃんもやから。ゲロー。こいつもさ、中指について大変ってさ。何ですか？何ですか？もうこれ顔出してもいいくらい。バカ野郎。結局一緒か。バカ野郎。結局はさっきの中指ってバカ野郎。面白いわ。大丈夫ですか？前はもうここで締めよう。無理やせーので。イエーイ。こうや。4つ？いや、こうや。中指みたいな。アウト。おい、締められへんやんけ。お願いします。すごい。おしゃれ。すごいな。すごいですね。あれこっちでね、会社で。おお。ひょうたん山じゃないですね。ひょうたん山が欲しいな。あしゃちゃんはこのひょうたん山かけるか。これは難しいやろこの字は。これは難しいですね。これどこにあるんですか？この二人はね、タルミクなんです。神戸の。大学時代タルミ行ってました。ああ、なるほど。神戸学院。まあ、そんなこと聞くな、せーので。